1番外14番ゲートスムーズ収まって全馬ゲートの中スタートしました。ほぼ揃いました。13番フィルザオーラポーンといいスタート、内にコースを取りながら先頭に立ちます。その後はずらっと広がって5番のイルチルコスッと上がります。そのうち4番ラッジオ、2頭のストーンには6番のエバーショノネーと11番のロムネア広がりました。さらに外から14番プシプシーナも先端へ。その集団の後ろインコースに控えた3番のソバナ、1コーナーのカーブです。花に立ったのは13番フィールザオーラ、2馬身リードを取りました。2番手6番エバオシャドネ、1馬身差3番手は2頭、14番プシプシーナ、内が4番ラッジオ、1馬身半差5番イルチューコ、5番手その外に半馬身11番ロムネア、1馬身インコース3番のソバナ、半馬身から1馬身外から上がってくる10番のエリダンス、9番ワイルドベティ、ここは3頭1段で向こう正面、1馬身中段から後ろ8番プリティユニバン、それから1馬身2番の西の幸福の追走、あとは1馬身内から1番のレミージュが行きました。あとは1馬身後方2頭は7番のマスキュリンの追走、そして最後方12番バーリンギャップ、 1000m は58秒6で通過。3コーナーのカーブに向かいます。逃げる13番フィールザオーラ、後続に4馬身のリード、2番手6番エヴァオシャドネ、それから2馬身差外には14番のプシプシーナがつけて、そのうちに4番のラッジオ、それから1馬身差を詰める、外に11番のロムネア、3、4コーナー中間を通過、内に5番のイルチルコ、さらに10番エリダンス、外から上がる2番の西の幸福、先頭は4コーナーをカーブ直線コースへ。13番フィールザオーラ先頭、3馬身のリード、6番のエヴァオシャドネが2番手、その外に出そうという4番のラジオ、そしてさらには200を切って中1番ロムネア、オースト2番の西の幸福の追い込み、さあ先頭は今度は変わって6番エバーシャドネ、追ってくる西の幸福ロムネア、大阪1番のレミーチとさらにはプリティ2番ス、先頭6番のエバーシャドネゴールイン、2着争いは大混戦、2番の西の幸福、それから8番のプリティ2番ス、外は1番のレミーチ、3頭が横に広がりました。11番ロムネアがそのうち福島大中競争松島特別、2着争いは混戦でしたが6番のエヴァーシャドネ。